ついにやってきました。世界遺産、おそらく日本人が大好きな世界遺産に一番になるでしょう、モン・サン・ミシェルです。やっぱりあの教会が映ったというのは結構感動ものです。ずっと見てみましょう。素晴らしいですね。漢字はこんな日型のところです。シャトルバスに乗ってやってきました。オフシーズンということで非常に人は少なく、ものすごく得をした気持ちになります。これが世界遺産、おそらくベスト10に入るだろうモン・サン・ミシェルです。素晴らしいですね。やっぱり感動ですね。さっきまで天気も悪かったんですけども、だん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 いい天気になってきています。わざわざパリから TGV2 時間以上かけて、いくらでしたっけ、132ユーロかけてきただけのことはあります。もう素晴らしいです。ちょっとどういう風になってるかズームでアップしてみましょう。今からここにずっと登っていくということですね。ミカエルの塔がここにあるということで、これですね、ミカエルの塔ですね。やはりもうこれは感動ものですね。素晴らしいです。アンコールワットも素晴らしかったんですけど、何より素晴らしいのは人が少ないということです。これはもう最高ですね。これだけ人が少ないっていうのは、やはりこの時期は旅行はヨーロッパもいいんじゃないですかね。まあモン・サン・ミシェルなんか年を取って見に行けばいいと、非常に冷たいことを言ってたんですけども申し訳ございません。年を取ってなくても素晴らしいです。もうこれは素晴らしいの一言ですね。じゃああまりここで時間を取ってもあれなんで、今からモン・サン・ミシェルの方に行こうと思います。